動画ご視聴の皆様、今、佐々木さんは、タイマーに乗車しました。シュートさん、佐々木さん、短い時間ですけど、足を運んでいただきありがとうございました。シュートさん、また次の水曜日にお会いしましょう。はい、ありがとう。言ってますけど、言ってる間にも来週、日曜日で僕が24歳の誕生日を迎えることになりますけど、まあ、24歳になっても、これから立派な、